子供が学校に行かなくなった。ただそれを淡々とした事実として受け入れた瞬間に、子供にとっても自分にとっても何の悩みも苦しみもなくなってしまうのです。思い通りにしようとしないこと、それはイコールその目の前の現象を受け入れるということでもあります。生老病死、生まれること、老いること、病むこと、死ぬこともそのまま受け入れる。そうすると悩み苦しみから遠ざかることができます。悩み苦しみを持たなくて済むことになります。病気をしたら病気をしたでよし、死ぬようになったら死ぬようになったでそれでよし、愛している人と別れなければいけない状況になったらそれもよし、それについて評価論評をしない、感想をいちいち言わない、ああそういうふうになりましたかというふうに受け入れることが自分にとって一番楽なのです。宇宙に、地球に、すべてを委ねている人、自分の思いやわがままをほとんど言わないで、静かに穏やかに淡々と暮らしている人ほど悩み苦しみは少ないのです。